こんにちは。お天気をお伝えします。今朝は冷え込みが強まりました。札幌や函館では1度まで冷えて、札幌函館は初氷が観測されました。また陸別町ではこの秋以降全国で一番低い気温を観測しました。それでも昼間は多少寒さが緩みそうなんです。天気図で見ていきます。北海道の北には今夜にかけて前線を伴った低気圧が進む見込みです。道内には南から暖かい空気が流れ込む予想です。ただ天気は下り坂、午後は次第に雨が降り、雷を伴ったり激しく降るところもありそうなんです。では今の札幌はどうでしょうか。気温は10度を超えていて4日ぶりの暖かさとなっています。午後の時間ごとの天気どうとどうなんです。あと数時間程度は日差しがあり、気温は各地で2桁となりそうです。昼過ぎからは雨雲が広がり始め、雷雨のところもあるでしょう。札幌は夕方以降にわか雨の可能性があります。太平洋側です。西部では午後6時頃から雨が降り出す予想です。ざっと雨足が強まることもあるでしょう。東部でも次第に雲が多くなっていきそうです。東北とオホーツク海側です。東北は夜にかけて天気は下り坂、次第に雨雲が広がりますが、今日は雪ではなく雨となりそうです。オホーツク海側もにわか雨のところがあるでしょう。変わって今の函館です。こちらはだんだんと雲が多くなってきました。週間天気です。明日朝は今朝より冷え込みは緩みそうです。日中は広く雨となり、この雨は今シーズン一番の強さの寒気を運んできます。土曜日の朝にかけて札幌でも雪に変わる可能性があります。日中天気は回復しても空気は冷たいでしょう。